今日はね、じゃん、牛のもも、500g ちょっと手に入りましたんで、今日はこれを使ってね、ローストビーフ、簡単ローストビーフをやってみたいと思います。で、使うのはね、この牛のブロック 500g とニンニク、塩コショウだけです。でね、早速ね、やっていきますけれども、まずはね、このニンニクをね、このお肉のところにこう刺していくために、このナイフで刺していきます。何箇所かね、ブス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 。横もね、これ適当に刺したら、ニンニクをスライス、さっきの穴に入るぐらいの大きさにスライス。大きすぎるとね入らないんで、半分ぐらいでいいと思いますね。さらにで、さっきの穴に詰めていきます。結構入んないんで、入んないときは大きくね、こういう感じね、埋めます。はい。こんな感じでニンニクを埋め込みました。そしたらね、もうあとはね、塩コショウだけです。岩塩、味付けねこれだけなんで、しっかりね、全面で、胡椒、ブラックペッパーです。で、このブラックペッパーをねたっぷりかけた方がうまいですね。特にねこのローストビーフに関してはそう思いますね。で、出てきちゃった。よいしょ。こういう感じでね、なじませて、はい、こういう感じ。
もうね、なんかこれだけでなんかうまそうな感じ出てますけど、これをね、最初にフライパンでね、表面焼いちゃって、でそれから焚き火にね、放り込みたいと思います。お楽しみに。はい、早速ね、焚き火をやる準備ですけれども、今日使うナイフはこちら。バークリバーブラボー 1LMAX LT です。これね、私が一番よく使ってるナイフですね。でフェザーをこれね、何本か作ります。こういうフェザーを何本か作って、着火したいと思います。じゃあね、早速着火なんですけども、恒例のファットウッドを使います。今日はね、桜の薪に小アリはね、昨日届いたんですけども、白樺を使ってますんで、ね、よく燃えますね。簡単です。ね、桜の薪の方がね、ちょっと沖に変わるまでね、しばらくこれで、火力を上げていきたいと思います。ということで、結構ね、火が回ってきたんで、早速ね、肉の表面をね、焼いていきたいと思います。今日もね、ムーリッカ使います。このフライパンね、最高ですね。オリーブオイル使います。じゃん。これのね、表面を焼いていきたいと思います。
こんな感じでね、表面がね、しっかり焼け目がついたら、使うのが、じゃん、アルミホイルです。でね、このキラキラの方をね、中側にして、包んでいきます。もったいないんで、それでね、やってみましょう。あ、肉がでけえ。肉でっかいね。美味しそう。そう。でね、これね、30ぐらいやった方がいいんですよね。どれにしちゃいますか。30ぐらいね、巻いて、しっかりね。こんな感じですかね。しっかり。そしたらね、これを焚き火に入れていきたいと思います。15分経ちましたんで、これでね、火から上げていきたいと思います。で、すぐに開けないでね、このままアルミホイルが、常温になるまで、置いときます。はい、だいぶね冷めました。ということで、早速ね、この開封の儀に入りたいと思います。うまくできてるかな。1枚目、2枚目、3枚目。ああ、できてる。そしたらね、早速切ってみましょう。こんな感じですね。今このちょっとね、タオルドライした方がいいと思うんで、これで包んで、余分なね、肉汁を取ります。こんな感じで、問題の焼け具合ですが、さあどうでしょう。どうかな。あ、いい感じ。バッチリじゃん。ね、あんまり焼けすぎもね美味しくないですからね。このぐらいがちょうどいいですね。見てどうでしょう。大変
美味しそうだと思います。うまそうだな。早くて。大成功だよ。と作った本人が一番驚いていますが、うまいっすよこれは。ね、これも子供たちも大喜び。ね、嫁さんも大喜びですね。はい。ということで、お味見、味一応ね。うまい。超うまい。ということで、ローストビーフ最高です。